お供え、付き合ってもらってありがとね。お安い御用です。皆さんは毎年こんな風に過ごされてたんですね。そんなことなかったんだよ。え？また笑えるようになったのは赤髪くんがここに来てからと、全部赤髪くんのおかげ、感謝してるよ。今こそ千載一遇のチャンス、クリスマスプレゼントです。え、俺もマリさんところの。じゃあ時間差で二人とも行ったってこと？通りでマリさんがニヤニヤしてると思ったよ。じゃあ交換ね。ありがとう。はい、ありがとうございます。だって物式の結婚式って指輪じゃなくて数珠を交換するし。クリスマスパーティーもう終わっちゃって。式は得度する者が修行する寺で行われる。そして執り行う寺が視察を受けるという側面もあるから。